はい、皆さんこんにちは、バンビーです。今日もねランクマッチやっていくんですけど、今日は海洋画をね使っていきたいなと思います。で、今回ね使っていく構築なんですけど、ゴールデンウィーク中に開かれていたランクマッチで上位300位を取ったことある人限定のね大会というか、まあオフ対戦会に参加していたんですけど、まあその時ね僕が、まあ、70、80人中6位で10勝2敗というね、かなり高い勝率をね叩き出した構築となっております。まあ、ただね、この構築ね、まあ、欠点があるんで、まあ、そこら辺もね、話していきたいなと思います。対戦相手の、まあ、これはね、ルカリオ使い最強と名高いリボさんですかね。はい、よろしくお願いいたします。まあ、ガチグマオーガは確定で、まあ、ラスト1体、ちょっと海洋ガが、とどろく月に対して、あまり有利とは言えないような気がするので、まあ、パオジアンでいいかな、3体は。まあ、アクーラもね、カイリュウもステロマカレルと弱いし、エナジー神は悪くないんだけど、まあ、一応ね、スカーフバドとかだった時腐っちゃうんで、まあ、この3体で行きましょう。対戦相手の方、よろしくお願いいたします。まあ、海洋画なんですけど、海洋画ね、なんか前評判だと、まあ、意外と対伝説に対してあまり強くないというところで、期待されてなかったと思うんですけど、まあ、なんだかんだね、俺は強いんじゃないかなと思ってます。というのもね、やっぱ水技の威力がね、高いから、使いやすいっていうのと、あと今回使ってるスカーフは、テラスなしでも、結構やれるよっていうところがあるんで、まあ、そこはね、偉いかなと思っています。で、相手神か。メガネには見えないんだよな。メガネって海洋画の潮吹きで倒されるから、多分助けだと思うんで、一旦、あくびじゃなくて、まあ、ブラムから入ろうかな。はい、ムーンフォース。え、強っ。シーダウン、まあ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 、あんまり良くないけど、直帰だねこれ、硬いね。あー、いや、めんどくさいなこれ。まあシーダウンもちょっとめんどくさい、つぶて圏外とかに入りやすくなっちゃうからね。まあとりあえず月の光して急所当たらない願望をしつつ、まあどっかであくび展開していきたいですね。ただこれね、シーダウンのせいで海洋画の潮吹き圏内に、いやでもさすがに入ってるから、まあ今ね、やっぱ伝説環境というところで、羽ばたく神もね、特殊技でワンパンされる時代になりましたからね。まあ月の光連打して、まあ一旦ムーンフォースを2体できるところまで回復してからあくび展開かな。一応ね、ガチグマは取っとくと、バドレックスのスカーフアストラルビットとかのね、一家を切ることができるんで、まあそれはそれで役に立つと。はい、ムーンフォース連打、急所に当たっていく、シーダウンしていく。まあシーダウンはもうこの際、まああまり関係ないんですけど、ただな、ちょっと、めんどくさいな、急所は。月の光の PP が、まあ思った以上にこの羽ばたく神で消費させられちゃうんで、まあとりあえず月の光連打しますか。いや、強いな。控えめかな。なんか臆病にしては、強いか、まあ、C ぶっぱしてるか、とかだと思うんだよね。一発目のムーンフォースのダメージが。ただ、まあ、今まで使ってたガチグマよりも D ライン下げてるから、まあ、ちょっとわかんないね。はい、ムーンフォース打ってきて。で、まあ、耐えてくれると思うんだよな、次。耐えるかな？食べ残し込みで、耐えそうで、まあ、その上で、ま、一応タクなんだけど、まあ、あくび打って、まあ、耐えそうだよね。まあまあ、耐えそうだね、食べ残し込みで。で、相手が、居座ってくるなら月の光で、引っ込めてくるならあくび連打、あくびループに入れるっていうのが正解なんですけど、まあ、さすがに C2 段階下がってるし、まあ、引っ込める読みであくび打とうかな。あー、居座ってくるか。まあ、ギリ耐えて、これ、難しいな。一発目のムーフォシーダウンがなかったら、ここ月の光から海洋がバック潮吹きで、ブラムのダメージがね、今の、羽ばたく神の HP より入ってるから、いけたんだけど、これ直帰かな？ちょっとダメ感覚がわかんなくなってきてるけど、まあ、一旦月の光して、まあ、でも直帰っぽいよね。さすがにブラムのダメージが入らなすぎなんで。いやー、まあ、パオジアンでもいいんだよな、これ。で、直帰ってことを考えると、まあ、パオジアンの方が上取ってる可能性が高いから、一旦引こうかな、パオジアンに。まあ、海洋画の潮吹きで落ちるかね、相手の振り方次第になっちゃうから、まあ、CS ショッキーとかだったら落ちるんだけど、OK、寝ている。でかいね、これは。で、まあ、つららでいいかな。相手ね、受けれるのがウーラオスしかいなかった。あ、ウーラオスいる？いや、偉いな、投げてるか。
まあ相手のラスト1体多分バドなんだよ。まあバド投げ、あ、買った。いやどうしよっかなこれ。いやこれ整形打とうかな。もう切っていいな。まあもはやガチグマと海洋画で詰めに行くみたいな。ゴツメでしょ多分。最近ねちょっと上の方で流行りだしてんだよなこれ。トンボオッケー、噛み合った。これはありがたいっすね。で裏が見れるかハバカミが来るかだけど、ハバカミでしょ。でこれは釣ろうかなさすがに。まあ相手ウーラオス引き安定だから、まあ、最悪神に起きられても、まあ波乗りとかでハバカミ落とせるから、まあウーラオス読みで海洋が引きますか、うん、ここはちょっと強気にいくわ。オッケー、正解していく。いやこれでかいね。うん、で相手のウーラオスがゴツメなのが分かってるんで、上から潮吹きでね倒していけるかなと。うん、いやトンボ返り打ってくれたのありがたいな。正直普通にいいファイトとか打たれる方が嫌だったけど、まあ相手からするとねやっぱ引っ込めてくることも考えると、トンボあるならトンボをしたいからね。まあ海洋がはねタイプ相性なんて関係ないんで、ウーラオスぐらいなら潮吹きで余裕です。まあ相手引っ込める、なるほどね、はいはいはい。まあ多分パオジアンが重すぎるんで寝てる髪を捨てる感じかな。あ、落ちるか。まあ多分相手あれだよね、パオジアンより早かったから素早さが、釣ったターンが最速直帰とかそういう系なんだろうな一応。はい、でバドレックスが来ました。でこれね難しいんだけど、一応アストラルビットとエスパー技の一貫は切れてて、で相手もそれをある程度ケアしてくるはずなんだよね。ただこれ引っ込めて相手のバドが助けだったりした場合、まあそれはそれで負け筋になるから、いやこれね水テラス潮吹きが正解なんじゃないかな。まあ相手がスカーフだとしてもちょっと難しいけど、まあ海洋ガの HP がウーラオスのアクアジェットを耐える HP があればウーラオスは貫かれないんだよね、ウーラオスに。まあなんでここは多分裏にテラス切らない方が、まあバドのタイプ一致技をね、一貫させないことができるんで、多分水テラス潮吹きでいいかな。これ助けだったらもう勝ち。てかスカーフ以外だったら、まあ水テラス助けとかでも勝ち。オッケー。まあこれは海洋ガのスカーフがビュンビュン丸でしたね。オッケー。でもね、この構築ね、そう、欠点があるみたいな話したんですけど、実は、海洋ガの選出率、50% 切ってます。それがね、結構欠点で、まあ、50% 切ってるって、まあ、意味わからないと思うんですけど、まあ、俺も意味わかんないね。この伝説環境ってやっぱ伝説を、まあ、多く投げるべきなんだけど、ミライドンに海洋ガ投げれないんですよね。で、あとは、なんだっけな、なんか、テラパゴス入りにも、海洋が投げないで勝ったりとか、いろいろね、海洋が投げない方がね、多いっていうところが、まあ、めちゃめちゃ勝ってるんだけど、この構築。怪しいなって思ってます。対戦相手のリボさん、ありがとうございました。はい、ということで、対戦相手のダタツさん、よろしくお願いします。まあ、ミライドンに勝てないというか、ミライドンには海洋が投げれないよって話をしたんですけど、まあ、投げれないですね。まあ、ちなみに、この構築ね、大会当日に10勝2敗で、その前日にランクマッチで座試合入りに1回勝ってて11勝2敗で、まあ、その後ランクマッチで6連勝してるんで、俺20勝2敗ぐらいなんですよ。ただ、俺、ミライドンにまだ2回しか当たってないから、いいものの、まあ、ミライドンに、まあ、そろそろね、連勝を止められるんじゃないかということで、ミライド入りはね、一応性質決まってるし、まあ、当たったミライド入りには、海流幅神パオジアンで、噛み合えって言って勝ってきたんですけど、まあ、スカーフ王がね、ミライド入りに性質できないんじゃないかな。スカーフ王がで構築組むと。スカーフ王がだとやっぱ地面枠が、コライドを受けれるカバだったり、ランドだったりになるけど、別にランドもね、カバも、まあ、正直ミライドに強くないし、なんかディンルー直帰入れるかって言われたら入れないしとかで、まあ意外とねミライドン構築難しいんだよな。てかランドめんどくさいな。まあいろいろ脳内で試合展開を考えた上でも、やっぱ海流ハバカミパオジアンしか投げれないわ。はい、対戦相手のダタツさん、よろしくお願いします。まあ一応ね、相手は 100% ミライドン来るんで、まあ、そこはいい。てかしかも初手に 90% ぐらい来る。これはね、90% って2回しか当たってないけど、まあ2回しか当たってない上で言うなら 100% 初手に来る。まあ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 。で、まずここで切るのが、メガネ流星群だったり、氷テラバースト。ただまあ、海流のね、型もわからないしね、相手はボルトチェンジで安定だからね。基本的に。まあなんで、まあ、噛み合わせる上でのスケールショットを、毎回押してるんだけど、
あ、オッケーオッケーオッケー。まあまあ、これ、毎回これなんだけど、あの、スカーフ王がね、確かに強いし、海王が結構、スカーフなのかな、わかんないけど、まあ、海王がそんな当たってないんだけど、ミライドンにね、スカーフ王がを絡めた戦術が思いつかないから、そこなんだよね、結局。な、今回のオッケー当てる、これ偉いな。4回でさ、新速圏内入るし。あ、入ったね。あ、オッケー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 。まあ、テラス切らせたら切らせたで、まあいいかな。ファオジャンのつぶ手が通るようになったり、ミライドンがね、テラス切れなくなるんで、そこはそこで結構ありがたいかなという印象なんで、まあ一旦新速でいきましょう。まあでもね、ランドロスいなそうなんで、だいぶ有利だね。海洋ガがやっぱ地面枠に対する圧がすごすぎるおかげで、まあ相手がちょっとね、狂い出すっていうのはありがたポイントかな。はい、新速通して、オッケー。で、まあ、ミライドンが来たら、まあ、テラス切るしかないんじゃない相手。あー、そっか、毒画で、あー、そっか、毒画も S 上がるのか。まあ、でもこれは、ミライドンやっぱ先制技がないのが弱いと思ってて、これさ、鋼テラススケショで、いいよね。この相手の即出しからするに、マジカルシャイオはメテオビームとかを持っているか、まあ、フェアリーテラスを切ってくるか、とかで、あの、こっちが剥がれテラス切って、あー、フェアリー切ってるね。多分、これはフェアリー切ってるね。オッケーオッケー。いや、これは、すかされるけど全然良くて、ミライドンに相手がテラスを切れなくなったんで、パオカミが通ると。なので、多分、カイリュウが剥がれテラスしてスケールショット切って、相手がテラス切らなかった場合は、カイリュウで3対1の状況作れるのよ。そしたら、ミライドンのテラスを分かった状態で、カミとパオジャンが対面できるんで、ここは、対面確かに負けるんだけど、多分、マジ、いやー、でも、まあでも、一応この前打てるんだよね。あー、偉いわ。まあまあ、フェアリーテラス切ったってことは、この前打てるからね。ただ、これは、一応、もろもろのケアができてるかな。パオジアンのつららつぶてで切り返して、ミライドンとパオジアンの素早さ勝負がわからないんで、つぶてで削って、神のムーンフォースで締めるというね。あ、オッケーオッケー。多分勝ったな、また。まあね、そんな感じでこれ負けないんだよな、ミライドンに。いや、ミライドンに負けないけど、まあ、伝説の選出率がね、50% ぐらいなのが、本来であれば多分弱いはず。まあ、確かに今作旧世代は、一般ポケモンの選出率が高くなるし、一般ポケモンが強いっていうのがあるから、まあ、前作ほどのね、伝説を絶対投げるっていう考え方にとらわれちゃいけないなとは思ってるんだけど、とはいえね、スカーフ王がミライド見たらね、いや、投げれないよね。だって、テラバーストフェアリーとか入れても投げれなくない別に。メガネ稲妻ドライブとかで倒されるし、直帰だったらなんか、まあ、ボルトチェンジで返されるしとかで、いろいろあるんで、なんかそういう意味では、まあ、スカフオーガのこの組み方は間違ってるからっていうのはあるね。めっちゃ勝ってるけど。はい、つぶてで倒して。で、ミライドンがね、素早さどれぐらいかわからないけど、偉いんでつぶて打って、ムーフォースで締めますか。まあ、多分いけると思うんだよね。直帰でパラボラチャージとか持ってるやつだと、ちょっと怪しいけど、あー、まあ相手がここで打つ技を見て、まあつぶては絶対つぶてなんだけど、つららは打たないんだけど、まあムーフォーするか瞑想するかとかはちょっと難しいよな。つぶてが、あー、まあさすがにムーフォーで落ちるかな。ボルチェン、ボルチェンテラバトンボ返り流星群とかそういう感じ。まあそれだったら、でもボルチェン打つ必要がないから、まあムーフォースでいいか、素直に。まあ、直帰でも半分ぐらい入るでしょ、ミライドンに対して、多分。この間ダメ系したらなんか、半分ぐらい入ってた気がするんで。まあ、ムーンフォースで行きましょう。一応ね、いろんなダメージ計算してたけど、メガネとかではないんだよな。あ、オッケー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 。ありがとうございました。まあ、ミライドンね、やっぱ、結構、対伝説においては、なんか不利な伝説あんまいないなって印象なんだけど、一般ポケモンにミライドン弱いよね。そこがむずいわ。いい調整されてんだよな。対戦相手のダタツさん、ありがとうございました。はい、対戦相手の方が見つかりました。パックさんよろしくお願いいたします。相手の構築。トリル構築だね、ミミッキもいるんで。まあでも、白魔導に対しては、海王が結構有利で、ガチグマオーガでいいかな。まあグライオン投げてこないでしょ、海王が入りに。まあ多分、鳳凰とかそういうめんどくさい系に投げるグライオンだと思うんで、まあガチグマ海王がパオジャンでいきましょう。いや、これはね、対戦会でね、練習してるんで、まあ選出結構早く決まったんですけど、まあ対戦会ね、本当にね、ためになったんでね。まあ、主催者の方にはね、月1で開いてほしいね。まあ、それこそ、対戦会で、スポンジさんっていう最終1位取ったことある人にも当たったし、
スノーホルンさんってね、最終1位取ったことある、まあこの世代でね取ったことある人にも当たったし、まあタナケイさんとかね、シグマさんとか最終1位勢がね結構いたりとかね、マジでねレベル高くて対戦できたのもねありがたかったですね。まあここはドクテラスブラム行きましょう。ただね、その対戦会でねミライドンがいなかったんだよ。ただランクマッチはミライドン多いんで、でもミライドンまあ負けてないけど、さすがに噛み合ってるだけっていうのはね自分でわかるんですよ。勝ってるけどこれを続けちゃいけないっていうね、まあ、そこら辺のね判断はね結構難しいよね。勝てばいいっていうのではないからね、最終日は正直勝てばいいんだけど、やっぱ最終日までに調整するっていうのを全て前提として考えた時に勝ち方とかもあるよね。うん、まあ2試合目はなんか噛み合ってランド来てたらなんかカイルであんなにアド取れなかったしとかね、いろいろあるんですけど、オッケー、タスキー、ありがたいね。で、まあ、これは、ま、再生してもいいんですけど、シンクワでいいから多分悪獣打たれないんで、あ、オッケーオッケーオッケー。で、これでガチグマの大地まで耐える HP を、まあ、乱数だけどね、ほぼ確保できてるんで、まあ、ガチグマが来たらあくび打って、で、しかも、なんか、これトリックルマーラルなんだけど、まあ、俺のガチグマ最地じゃないから、え、これ上取ってない？ブラム打ってもいいけど、まあ、あくびで流す方が優先だよね。さすがに。まあ、一応上取られてた時に、あ、上取られるんだ。え、耐えるよね。あー、マジか。いや、乱数だと思うけど、いや、乱数だと思うってか、まあ、高乱ではある、絶対。てか、確定台だと思ったわ。耐えないのか。まあ、でも、しょうがないな。あー、まあ、さすがに弾だよね。そうだよね。ってことは、海洋が投げて、潮吹きで落として、で、裏、白魔導だとした場合、まあ、大体勝ちかな。まあ、それこそ、対戦会の時に当たったから覚えてるのが、水テラス、バド。のトリックルームとか以外はこれね、パオジアンがね結構偉くてタスキでストッパーになってるんですよ。で、まあ不意打ち不意打ちとか打てて、まあバドって先制技がないからトリックルーム下でパオジアンの不意打ちを先制できる技がなくて、やっぱその伝説環境って結構ね先制技の価値が上がってるから、はい、バドオッケー。パオジアン強えわ。一般ポケランク上位、神に並んでる、マジで。で、まあ潮吹き打ってで、これがね、ちょ、水やめてね。いや、ついに負けるか。めちゃめちゃ勝ち続けてたが、ついに負けそうだな、これ。え、でもさ、これ、海洋がさ、一発で倒す技なくない？思ったけど。トリル、剣舞、まあ、俺は剣舞入れてる方が強いなと思ったけど、種爆弾とか入れてんのかな。いやでもそもそも潮吹きダメージ入んないからこれ負けか。まあお盆の実じゃなきゃワンチャンとかそういう偉すぎ。待って、ダイスは、え、でもさ、ダイスってさ、え、これ種マシンガンでパオジャンで持ってかれる？ちなみに。いや、ちょ、ダイス考えてなかったな。なんかクリアチャームならいけるかなって思ってたけど、え、でも逆にさ、ダイスならワンチャンない。え、種ガン5回ぐらいパオジャン耐えるでしょ。いや、怪しいか。まあ、ふいふいでいいや。最大打点がふいふいで。お盆は負け。いや、落ちるな。お盆じゃ、オッケー。え、待って。ちょ、4なら勝ち。4なら勝ち。4! オッケー。危ない。まあまあ、タクな、タクじゃないな。いや、タク。え、でも、聖剣で落ちないからタクなんだよな。あ、オッケー。あー、オッケー。いや、危ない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 。オッケー、ありがとうございました。ということで、なんかちょっと勝ち続けたんで、なんか20何勝2敗ぐらいになったけど、総合成績はね。まあでも俺、ミライドンに3回ぐらいしか当たってないんで、これはね、上振れた勝率ですね。まあということで、まあ今日はね、海洋が使ったんですけど、まあ海洋がもね、結構強いけど、ミライドン、どうしよっか、募集してます。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。